今年は100日風邪が治らず患者数が増えているとの報道を耳にします。100日風邪と酸化ストレスの関係について教えてください。確かにね、5週連続で新規感染2000人とかですね、今ね、かなり増えています。100日咳菌って言われるね、細菌の感染なんですね。これはやはり免疫がですね、下がってる時っていうのはかかりやすいわけです。免疫下がる時はいつかというと、もう当然酸化ストレスが上がってると免疫が下がっちゃうわけですね。酸化ストレスが上がって、免疫が下がって、そういう細菌感染を起こすというふうに考えることができます。免疫状態を良くするっていうかね、酸化ストレスを抑えておくっていうのは非常に重要ですね。